ンブル交差点が見えてきます。この時間の渋谷は人の流れが絶えませんね。金曜日のこの時間ですが、感染対策はしっかりとっているそうですね。週明けには緊急事態宣言解除から2週間となります。再び自粛が求められる事態は回避したいですよね。この週末の過ごし方がとても大事になります。委託費が高すぎるという批判が出ている交通キャンペーンについて、政府は委託先を決める公募の手続きを一旦中止しました。政府は感染拡大が収束した後の半年間、GoTo キャンペーンとして消費喚起策を実施する方針です。事業費は1兆6794億円。しかし、事務の委託費が最大で3095億円に上り、野党などから高すぎるなどという批判が出ていました。赤羽国土交通大臣は今日午前、金額そのものが大変高すぎるんじゃないかと、そういった認証を持たれている方も少なくないということはよく理解できる。政府としてそのかかる必要経費